どうもです。おやじでございます。今日はね、定時までだったんですけど、久しぶりにね、お惣菜をね、がっつり買ってきました。定時までだったんで、いつものね、半額祭りじゃなく、30%引き祭りだったんですけどもね、ちょっと、なんかね、お安いなっていうふうに単純に感じたんで、30%でもちょっと購入してきました。実はね、ちょっと携帯がね、スマホがちょっとぶっ壊れまして、そろそろね、以前から買い替えよう買い替えようなんですね、タイミングがなかなかなくてっていうところあったんですけど、今回はちょっとね、通話に、通話あまりしないんですけど、通話に問題があったんでね、さすがにそろそろ、プランもね、来年で終了しちゃうんで、今のプランがね、いい機会だからと思って、au さんちょっと行ってきました。 UQ モバイルもね、のぼりが出てたんでね、対応してるかなと思ってちょっと行ってきました。その話もちょっと後でするとしまして、購入品紹介購入品紹介ですね。紹介、購入したものを紹介していこうと思います。まずこちらです。ダダンと。これね、セブンイレブンさん行ってちょっと買ってきたやつなんですけども、中華そばとび、富田。中華そば富田っていうとね、千葉では名店。知ってる人は知ってる有名なラーメン店なんですけども、ここのね、豚混ぜそばっていうのが出ました。煮干しが効いたがっつり豚骨醤油だれということで、ガツンとダブルニンニク、生ニンニク&ガーリックマヨってことでね、ちょっと塩分多そうなんですけど、美味しそうだったんで、うまくね、食事制限を1日単位で食事管理を、食事制限をしながら食べようと思っております。要するにこれを食べたらその日はね、何も食べないとか、あとその後の食事は塩分がほぼほぼないようなものを食べるとかね、そういったとこ時に使おうと思って。おう、買ってきました。ちょっと横の方にね、横の方にちょっと置いておきましょう。そして今日はね、お弁当、これ美味しそう。今日はね、マミーマート久しぶりに行ってきました。先日ね、コーヒーゼリーの動画をアップしたんですけども、テレビでやってましてね、でいろんな惣菜なんかも特集されてました。賞を取ったっていうことで、でそういったね、賞を取ったものの安いやつをね、購入してきました今日は。これはちょっと取ってないんですけど、ちょっとね、美味しそうで、お値段もそこそこ安いかなと思って。こだわり3種の大きな唐揚げ弁当、お値段税込み295円ってことで、3つの味わい、柿醤油仕立て、私大好き柿醤油ですね、鶏竜田揚げ、そしてニンニク醤油、国産鶏胸肉の3つのね、唐揚げってことでね、ハーブソルトなんかついてますね。これは何使うのかな？これに使うのは、唐揚げに使うのは分かるんですけども、どの唐揚げに使うのかなっていうところですけども、国産鶏胸肉かな、味がついてないからね。これ30%引きだったんでね、ちょっと購入してきました。ダメかな、倒れちゃうかな、倒れちゃうかなっていうか、コインに乗っけてもさ、ご飯が垂れてきちゃうんですけど。はい、続きましてこちら、これは別にセールやってなかったんですけど、春巻き、久しぶりに食べたいなと思って。春巻き好きでね、よく昔は食べてたんですけど、最近はちょっとね、こういった惣菜物をあまり買わなくなってきてるんで、たけのこたっぷり春巻き XO じゃんしようということで、30%引きだったんでね、税込み111円2本、1回じゃ食べないです、もう。あ、炙り焼きチキンになってる。でもお値段は多分一緒だと思います。なんか他の5本パックとかもあったんだけど、その割合を考えれば多分そうだと思う。でも普通に考えると、これあれだよね、春巻き2本で定価160円だったら1本あたり80円だから、微妙なとこだな。でも単純にね、100円ぐらいで2本入ってれば安いと思ったんで、もし違うのが貼られててもいいかなっていうところですね。続きましてこちら、チキンカツ。ほんとマミーマートはね、最近行かなくなっちゃったのよ。ここのスーパーね、混んでるの。今日もね、レジ7、8人並んだからね、2つのレジで回してたんで、比較的回転はちょっと早かったんですけど、チキンカツ30%引きで103円、税込み111円ということで、100円ぐらいだったんでね、ちょっと購入してみました。今日はこれ食べないです。ほんとね、ケンタッキーが今創業記念パックやってんのよ。だからそれを食べたいんだけど、ちょっとね、こっちにしちゃいました。久しぶり感もあったんで。はい。
で、千切りキャベツね、やっぱりキャベツは取ろうとっていうことでね、これがまあ100円ぐらいですね。はい、続きましてが、これはテレビでやってました、青のり香るコロッケ。とにかくね、浜名湖さんって書いてるね。とにかくこのコロッケの中に青のりがね、めっちゃんこ入ってんのよ。はい、これがまあ 30% 引きで、まあ、150円ぐらい、1個あたり50円っていうか、あの換算すれば安いかなと思ってね。で、ほんと青のりたっぷりなんでね、もう今この段階でもね、海苔の香りがすごいの、青のりの香り、すごいお腹空いてきてます。はい、で続きましてがこちらです。こちらもね、テレビで紹介されたやつで、はい、国産鶏使用の柔らか鶏天ってことでね、もう4つ入りと2個入りと、あとはね、ジャンボパックみたいな6個ぐらい入ってるのがあるんだけどね、4個入りにしました。2個入りはね、ちょっとね、1個しかなかったんだけど、その2個ともなんかあんまり美味しそうな形じゃなかったんでね、これ、まあ、225円だったらね、税込み225円で4つ入ってればいいかなと思って購入しました。まあちょっとね、こんだけ食べちゃうとあれなんで、もちろん冷蔵庫に入れながらなんなりしていこうと思いますけど。で、今日のスイーツはこちら、チョコモナカジャンボパリパリってことで、今回はちょっとね、前回バズらせたいバニラモナカジャンボにコーンフレークを乗っけて食べたんですけど、それのね、ちょっとなんつうのかな、それよりちょっと簡単に作れる、そしてこのジャンボチョコモナカジャンボで作れるやつ作ろうと思って購入してきました。あー、もうさっきまでっていうか、これ買う時まで覚えてたんだけど名前出てこないわ。で、これちょっと美味しそうだったから買った、午後の紅茶、いちごって。でもさ、なんか最近すごい可愛く見えてきた、赤くてなんかハートみたいだからかな。熊本県産いちごティーって書いてるね。ちょっとこれ飲んでみます。あ、いちごの香りがすごいわ。いちごジャムの香り。あ、これ美味しいね。あ、これ美味しいわ。少し甘い感じ。うん。一応ね、糖分は果糖、ブドウ糖、液糖入ってるから大丈夫だね。うん。いくらだったかな ?100 円ぐらいだったと思う。スーパーだったから。これちょっと美味しいんでね、ちょっと動画上がるのはちょっと先になっちゃうと思うんですけども、まだその時やったら飲んでみてください。私ちょっとね、これハマっております。はい、あ、ついでにちょっとこれに紹介しちゃおうか。もう食べちゃってるんだけど、昨日ファミマで買ったやつですが、ファミマが今ね、あれやってるの、カラムーチョフェスティバルみたいなの、あのファミチキのカラムーチョとかさ、いろいろカラムーチョ絡みのお惣菜とかね、パンとかそういうのもあったかな、まあそういうの出てるんですけど、その中の一つでね、これ出てんの、イカの姿揚げのカラムーチョ、これ美味しかったよ。うん、カラムーチョの味がして、うん。そしてね、これはどこで買ったかな、ちょっと忘れちゃったんですけど、これね、ポンチ揚げね、ポンチさんのぼんち揚げね。ポンチさんのぼんち揚げ。濃厚カレー味。20% 引きだったんで、ちょっと買ってみました。一口サイズ。あ、これで見て思い出した。あの、あれだ。ヨークマート。やばいぞ。物忘れがやばいぞ。ライムくん。あ、違う。ぼんち猫なんだ、これ。あ、頭がぼんちなのね。で、猫なんだ。ライオンくんだと思ったけどね。あの、まあまあ。うん、まあまあです。こんな小袋が4つ入ってます。あ、もうカレーの風味が出てきて、カレー食べたくなってきたわ。はい、ってことでね、以上の紹介になります。スマホね、さすがに、まあ、あの、食事動画でちょっとね、詳しく言いますけども、さすがに買わないといけなくなってきたんでね。
明日ちょうどお休みなんで、今日はね、一番近い au さん行ってきたんですけど、明日はね、もう UQ モバイルの専門店、ちょっと顔出してみようと思ってます。うん、また買ったら、紹介、お話ししたいと思いますので、よろしくお願いします。それではね、もうお腹空いたんで、この後ご飯食べようと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。